皆さん、こんにちは。全国各地の車両輸送を取り扱っているヒューマンリレーションと申します。当社の売りは何といっても安さ。通常、船会社で輸送の予約をすると10万円ほどの金額となります。ところが、当社で予約をすると、なんと半額近くの金額で輸送が可能です。車両輸送をお考えの皆様、今すぐヒューマンリレーションへお電話を。